いこんにちは、MD ジャックです。はいです。耳の妖精ミミです。はい、今回はついに来ました。レッドシュアー S12 の後継モデル S15 です。当然プレイナーモデルですけど PFM っていうのも搭載されているんですね。そうだね。PFM については後半で触れてみるよ。S12 とは音質面の違いももちろんあるけど、価格が5万円台中盤なんで驚いた人も多いんじゃないかと思う。まあそれは一旦置いといて、長めの動画になっちゃったんで早速見ていこう。じゃあ同梱品からいくよ。同梱品を入れてる箱が引き出しついてて使いやすいのよ。お高いモデルだから保管はしっかりしたいよね。イヤーチップは2種6ペア、1ペアは開封時装着状態。脱着式のコネクター3種。この価格帯のモデルなら当然ってとこね。ケーブルは高純度単結晶銅、合計216本構造の銀メッキ製剤を使用。高い柔軟性で取り回しが楽。応変や効果に対する耐性もあるんだって。あとはワランティーカードとかポスターも折りたたんで入ってたわ。外観は S12 は全く継承説別物です。サイズはやや小ぶりと言っていいでしょう。重さも 5.5g と軽い方ですね。人間工学デザインを用いた筐体は 3D プリント技術の専門集団ヘイギアーズと協力し、高精度な一体成形 3D プリントを採用。新型樹脂素材によって厳格な筐体内部構造を実現し、強振と歪みを抑え、快適な装着感と耐久性を両立した理想的な筐体に仕上がっています。ドライバーはプレイナータイプで 14.8mm。S12 と同じだけど第3世代ということ。 S12 でプレイナードライバーの性能は皆さんご存知でしょうから、多くの説明は不要でしょう。ではここからは波形を見ながら進めましょう。まずバンドレイヤーチップの比較から。最初にボーカルタイプでしばらく視聴してみて、 S15 は S12 に比べ広域の鋭さを抑えてるなーなんて思ってたんだけど、バランスタイプに付け替えたら広域がしっかり出ているんで、バンドレイヤーチップ2種は結構使い分けできるなーって思った。その後波形測定してみて、ああやっぱり結構違ってたんだーってね。確かにこれは印象変わりますね。次は数種類のイヤーチップの比較です。慣れたイヤーチップを使って視聴したかったんだけど、バンドルイヤーチップからかけ離れたものは選びたくなかった。で、この範囲内に収まるものを選ぶことにした結果、どれを選んでもほぼ OK な感じだったので、最近多用している JVC スパイラルドットにしたよ。ファイナル E はいつもの通りちょっと特徴的だけど、バンドルイヤーチップのボーカルタイプに近い感じだったね。次は他モデルとの比較ね。みんなプレイナーモデルでいいんだっけ？いいや、DZ4 はダイナミックドライバーだけど、同じレッドシュアーでパッシブラジエーターを搭載してるんで乗せてみた。でも S15 は同じパッシブでもパッシブフィルターモジュールで別物だったんで、あんまり意味なかったかな。まあいいじゃん。それより気づいた点を言ってもいい？どうぞ。ナイス HCK、F1 にすごく似てない？そうだね、よく似てる。まあ実機での違いはもちろんあるけど、この結果を見て S15 の音収録のモニターに F1 を使ったぐらいだから。ああ、違和感を減らすためにね。なるほどなるほど。S12 とは低域から3キロぐらいがだいぶ違うね。S15 は低域から中低域、中域とあまり落ちず、中心が低い、どっしりくんって感じね。あと、2キロ付近のピークの帯域が違うね。そして3キロ以上では割と似た感じかな。他には何かある？本題からそれちゃうけど、S12 と PR3 が似てるように見えるね。この2つで波形重ねられる？はい、これね。なかなか似てるね。広域だけ見てると S12 の方が広域強そうだけど、低域とのバランスも考慮すると PR3 の方が広域が強く感じるね。これは好き嫌いの分かれるところ。PR3 の広域が苦手というコメントもあったからね。話を元に戻すと S12 に比べ S15 は広域は同じような出方だけど、低域が強い分広域を少し抑えたような聞き心地になったと思う。今回のサウンドチェックはどうしましょう？3モデル以上の比較が難しいんで S12 は決まりとして特性の似てる F1 もいいし、キリンだと傾向の違いが面白そうだけど、今回はやっぱりニューモデルの PR3 にするわ。今注目度高いし、価格は S15 の10分の1ぐらいってとこはプレイナーモデルの両極みたいで驚きだよね。音質調整は S15 を基準にしているよ。はい、了解です。ではサウンドチェックいきましょう。音量上がります。
サウンドチェックでした。やっぱり収録音だと S12 と PR3 は似てましたね。PR3 の低域が少し軽く聞こえたり、広域が S12 よりさらに強めだったりといった感じでしょうか。そんな感じでしょう。実機での違いはもっと大きいけど、あくまで特性に似たところがあるぐらいの認識でとどめてもらえばね。さて、本題の S15 に行こうよ。そうしよう。これは最初の視聴からずっと感じてることなんだけど、バスドラのアタックがすごく鮮明。量感プラスアタックのキレが抜群なんでリズムがとても締まるね。同じレッドショアーでバッシブラジエーター搭載の DZ4 と聞き比べてもその差ははっきりしてた。 S12 もアタックはかなりいいけど、中高域以降のバランスが S15 より強めなので、その分 S12 の低域がやや弱く感じる。実際波形でも低域の差はあったよね。結果 S15 のアタックがかなり印象的だね。あれかな、 PFM の効果ってやつなのかな。レッドショアーさんから資料をいただいたんでまとめてみたよ。R ソニック技術パッシブフィルターモジュールね。最初 DZ4 と同じパッシブラジエーターが載ってるのかと思ったんだけど違ってた。上の通りでパッシブラジエーターがヒントになっているだけで、実際は逆の動きをしてるんだって。パッシブラジエーターは低域強化に使われるけど、パッシブフィルターモジュールは余分な圧を逃がすのに使われる技術。詳細は上の資料を見てもらうとして、この効果でキックの余分な圧が抜けて輪郭がはっきりしてるんじゃないかなって思うんだけど、どう？ミミィちゃん、いつの間にこんな資料を手に入れてたの？独自のルートってやつよ。私は妖精だからね。なんかエージェントみたいだな。やっぱり PFM の効果が大きいんだろうな。一定の音量が出ないと効果が発揮されないという点は、車で言えばターボの仕組みみたい。音量が大きくなると強制エアフロー発動って感じだよね。ライトミュージックでの低域の要素は曲全体の7割なんて言われてるぐらいだから、そこがしっかりしていることは大事だね。そろそろその上の帯域の印象もお願いします。了解。この帯域は弱いピークで S12 より手前に来てるけど、ボーカルやメロディーラインが落ち込むようなこともない。3キロ過ぎの帯域では S12 と似たところも多いので、広域はしっかり抜けてくる。S12 で広域が鋭すぎると感じる人には重心が低めの S15 は合うんじゃないかな。低域から中域を強化してる分、音の厚みが違う。サウンドステージの広さは言うまでもなく、臨場感も申し分ない。セミオープンとはちょっと違う開放感。これも PFM の効果と見ていいのかもしれないね。S15 で特に気になる点はなかったです。微妙な点があるとすれば、やっぱり価格でしょうね。気に入りましたけど、愛にはちょっと手の届かない価格です。そこは私も同感なので、慎重にご検討ください。ということで、レッドショアーのプレイナープラス PFM 搭載モデル S15 のレビューでした。ではまた次の動画で。ご視聴ありがとうございました。MD ジャックチャンネルはイヤホンレビューを音と波形た言葉で表現します。チャンネル登録お願いします。